フニクリフニクラは1880年に作曲、発表されたイタリアの大衆歌謡、19世紀のベスビオ山。歌の主題であるケーブルカーが山の上まで伸びている様子が見える1880年にベスビオ山の山頂までの登山鉄道のベズビアナ工作船が付設されたが、当初は利用者が少なかった。本作は運営会社が 宣伝曲を作ることを考え、同社の依頼を受けた作曲家のルイージ・デンツが作曲し、ジャーナリストのジュゼッペ・トゥルコが作詞したものであり、世界最古のコマーシャルソングとも言われる。フニクリ・フニクラとは、フニコラーレの愛称である。歌詞はナポリ語で書かれており、内容は、登山鉄道とベスビオを題材としつつ男性が、一流の女性への熱い愛と結婚への思いを歌い上げる。 というものである。なお、題材となったフニコラーレは、1944年に、起きた、ベスビオ山の噴火によって破壊され、運行を終了した。本作を知ったリヒャルト・シトラウスは、これがイタリアに古くから伝わる民謡であると、勘違いし、1886年に作曲した、公共的幻想曲、イタリアからに、フニクリ・フニクラのメロディーを取り込んでしまった。 それを知ったデンツァはシュトラウスを訴えて勝訴し、以降この曲が演奏されるごとにシュトラウスはデンツァに対して著作権料を支払っていた。またニコライ・リムスキー・コルサコフもナポリの歌という曲名で還元楽曲に編曲している。アルフレード・カゼラが、イタリア作品11で原曲の火星も改編し、編曲した箇所がある。アルノルト・セーンベルクは1921年に、 室内落葉に編曲している。アネット・ファニセロが1960年発売のアルバム、イタリーネットで、ドリームボーイという曲名でアレンジしたバージョンをカバーした。歌詞は、シャーマン兄弟が新たに書き下ろした。日本語版歌詞は1961年4月の5月に、開始して間もない、みんなの歌で紹介された、青木荘と清野京による訳詞のものが知られる。 登山電車のコマーシャルソングとしての原作の意図に忠実なものである。みんなの歌での放送後、視聴者からの楽譜の希望が多かった曲の一つである。なお当初は、登山電車というタイトルで放送されていたが、1970年6月から7月にリメイクされた時に、現代通りのフニクリフニクラと解題された。この結果、内幸町時代の NHK が、 CM ソングを放送したような格好となっている。その他に1929年に二村定一がとなり横丁の台で吹き込んだり、子供向けの替え歌として鬼の履いているパンツが丈夫であることを歌っている鬼のパンツという歌があり、1975年に田中誠二の歌で発表され、1980年に他中盤シングルが発売された。この鬼のパンツは、 ジャスラックには作詞者不詳として登録されており、前述の多中版シングルのジャケットでは、作詞不詳、田中政治補作詞と記載されていた。2010年12月22日に発売された、いないいないバーの DVD、同様一杯、には田中が作詞者としてクレジットされている。文献でも作詞者を不詳とする者、田中を作詞者とする者が混在している。 なお、鬼のパンツの歌詞は1976年に発行された少女漫画雑誌、週刊フレンドに連載されていた漫画、ハイからさんがトールに掲載されている。また、かつてシグナルから、鬼のパンツというキャラクター文具が発売されており、商品には、鬼のパンツの歌詞の一部が記載されていた。また、早見健太郎は、虎のパンツの台で替え歌を歌唱している。 2015年には、高田純次の歌で、適当更新曲、いつも素敵でごめんなさいという題で、ポニーキャニオンから発売されている。以下は、替え歌として使われている。となり、横丁に関するカテゴリ、鬼のパンツに関するカテゴリ、ありがとうございます。